どうも皆さん、私立花亮と申します。前回はですね、惨敗に終わってしまったんですけれども、今日はクリアしたいと思います。まだこの先のページもあるのでね、こんなところで立ち止まっていられないということで、まずこの間私が使わなかったテクニックとして、触ってね、こういうことできるわけですよ。で、ようやく気づいたことなんですけれども、今まで私走るとき Y ボタンを使っていたんですが、R トリガーでも走れるというねことに気づきましたので、 R トリガーを使ってカメラも動かしつつ敵を触っていくと、いや無理だろこれで。多分ステージはおそらく50ステージで終わりだと思うんで、左手に走るボタンがあればな。右手自由だったんだけどな、結構。あー、カメラ。なるほどね。カメラ十字キー、左の十字キーでできるんだよな。そうなると、左手をモンハン持ちして、で、ダッシュを Y ボタンで小指にして、敵を触る。これ、いやー、こんなの、50回まで持たないだろう。まあ、一回やってみるか。いや、きつ。しかも、モンハン持ちと違って、十字キーを親指でやることになるからな。うわ。何これ何これどうすんの、やべえ、人差し指の 3D スティック外れそう。うわ、これきついぞ。ダメだ。こんなんのやってらんない。無理無理無理。おぶぬ。あ、もう来ちゃう。そっか、最初だけか。ファーストステージだけだ、マネミ来ないの。ゆっくりじゃ見てらんないな。からだよ。まあまず一点は、その別に走る必要はないと。だから落ち着いてこのカメラと、あとこうやってねなぞればいい。それだけ。いきます。あとコインもね、あと1000枚ちゃんと取らないといけないからね、それはちゃんと考えていかないと。
やべえ。ゴールにこんなゴールドキノコが待ってたのか。あ、しかも時間経過で消えない。そっか、じゃあもう、お、ある程度取らなくてもよかったんだね。いくつあんだこれ、すごいな。あー、やば、やったよみんな。やりました。じゃあ撮りますよ。やあ、いいね。くるん。マジで嬉しい。もう何が辛いって、もうあの48とかね、行った後にやられた、もう何も残らないのが本当に辛くて、何も残んないんですよ。だってその同じマップ構成だったら、あそこはあ行けばすぐに抜けられるみたいなのあるけど、そんなんないから、もうね、ただひたすら時間を無駄にしていってる感がね、ものすごくてね、いやー、もうすごいな。1時間10分16分かかった。うわー、あー、うわーわあ、大変だった、もう。ああ。ああ。はい。おめでとうございます。おまけでコインパラダイスがいつでも遊べるようになりました。なるほどね。コインパラダイスが遊べるようになったんだ。でもこれやって終わりだな。ちなみにですね、チャレンジタイムもう全部終わらしちゃったんですよね。なのでこれやって本当に終わりかもしんないな。じゃあ最後のコインパラダイス、プリンクピンチューやっていくか。おー、王冠かぶってる、王冠かぶってるね。ダブルチェリーあんまりやってあげられなかったからね。なんかやっぱりね、ツルハシの方がね、好きだったんだよね。あんまやってあげられなかったから。めっちゃ取れてる。もっとコインパラダイス。でもやっぱり、ツルハシの方が好きかな。このツルハシ結構難しかったんだよな。絶対に取れないさ、キノコが出てきちゃうから。もっとコインパラダイスはツルハシ向きじゃなかった。もっともっと楽しくなるよね、キノタロウ。バッブン、やべえ、これ一番下まで行けない。ここまで来て、いや、これで終わりですか。ああ、もう何もない。じゃあちょっと戻ってみましょう。
あー終わってしまった。あー昨日いた興奮しすぎちゃった。キノピオ隊長終わってしまった。本当はねアミーボがあればね、キノピオドットキノピオを探す旅っていうのもなんかあるらしいんですけれども、あの私あのアミーボキノピオ隊長のアミーボもないのでということですね。あー本当にまあ最後だったな。やっぱりマリオの最後のステージってコースっていうのはさ大変なんだよね。 3D ワールドの最後ももう鬼かっていうほどやり直したしね。3D ワールドの最後はねもう200機ぐらい使ったからしかもそのなんていうの、この間やった、まあ、マリオメーカーの話になっちゃいますけど、あれはその20秒耐え続ければいいと、20秒でクリアできるね感じだったんですけれども、このキノピオ隊長50回まで行くのに何分かかるんだっていう代物ですから、そこもね結構こう喪失感みたいな失敗した時のね大きかったんですよね。あーでも大変だったな俺は。でもクリアできてよかった。これでキノピオ隊長オールアミーボ以外オールクリアということでございます。ありがとうございました。キノピオ隊長ありがとう。はい以上となります。最後までね、このキノピオ隊長全部見ていただいたかどうか分かりませんけれども、見ていただきましてありがとうございました。これにて進めキノピオ隊長キャプテンキノピオ以上となります。最後まで、最後まで違うわ、ね以上となります。よろしければ他の動画も見ていただければと思います。またねー。